はいどうも、カードショップ山本屋の山本です。いつも動画を見ていただきありがとうございます。毎日18時に MTG 関連の動画をアップしていますので、チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。はい、さあそれでは本日は青白の飛行デッキでランク戦やっていきたいと思います。はい、プレイ。はい、それではやっていきまーす。はい、7枚でキープします。さあどうしようか。はい、癒しての鷹。はい、神聖なる泉、翼ある言葉。さあ2枚引いて、ああちょっとあんまり引いてこないですね。相手は赤タンかな。はい、熱烈な勇者。はい、電球の足。はい、アタック。はい、ブロックしない。不気味な修練者。さあもう一体。はい、電球の足、忠実なペガサス。はい、アタック。さあ次からはもうこれ構えて OK かな。はい、ブロックしない。はい、対戦ありがとうございました。はい、7枚でキープします。はい、2点ライフ支払ってプテラマンダー。はい、翼ある言葉。はい、アタック。はい、義賊。飛行クリーチャー持ってかれるの結構痛いね。はい、電球の足。はい、アタック。はい、ブロックしない。フェアリーの悪党、空の戒め。はい、アタック。はい、ターン終了。はい、パス。
ブロックしない。立腹耐えれるのか、7点。さあ、残りライフ1。はい、翼の結集。はい、アタック。はい、対戦ありがとうございました。はい、それではやっていきます。はい、7枚でキープします。はい、プテラマンダー。はい、フェアリーの後、忠実なペガサス。はい、アタック。はい、ライオン。はい、天球の足。はい、アタック。はい、対戦ありがとうございました。はい、それではやっていきまーす。はい、7枚でキープします。はい、フェアリーの悪党。さあ、2ターン目フェアリーの悪党と癒し手の鷹を出す。こっちはいらないんだけどね。はい、フェアリーの悪党。土地はちょっと引きすぎだよ、これね。さっきからなんだろうな。この手札で、わ、ちょっと勝てんね。結構ひどいね、引きが。はい、天球の足。はい、アタック。もうほぼほぼこれで何にもない状態ですね。おそらく相手にこれ効かないんで。はい、払拭の光。きついなぁ。本当にきついこれ。はい、忠実なペガサス。はい、アタック。暁の騎兵。これはどうしたものか。はい、アタック。夢さらいか。もうどうしようもないね、これ。3点回復されて、いや、まだなんとかなるか。はい、パス。ブロックしない。はい、ターンもらいます。はい、フェアリーの悪党。空の戒め。
はい、翼の結集。はい、対戦ありがとうございました。はい、それではやっていきます。はい、2点ライフ支払って、癒し手の鷹。ミラーか。はい、忠実なペガサス、プテラマンダン。はい、攻撃しない。はい、プテラマンダン。はい、天球の足。はい、アタック。まあミラーだったら単純に先行の方が有利ですよね。2点ライフ支払います。はい、アタック。はい、翼の結集。はい、ターン終了。はい、対戦ありがとうございました。キープしましょうか。いや、キープしてよかったのかな。向こうセレズニアじゃないか。はい、静寂をもたらすもの。癒し手の鷹、翼ある言葉。どっち2枚か、きついね。はい、ウーロ最悪だね、これ。組み合わせがほんとひどい。土地を出して、はい、空の戒め。で、天球の足。はい、アタック。これ静寂をもたらすもの結構怖いな。ウーロ普通に残るのか。さあ、テフェリー。まあ、どこ戻されても。さあ、ただ向こう全除去が怖いね。全除去が。はい、戦術、土地はいらない。
どうしよう、本体殴るか。まあ、前除去がなければでいきましょうか。はい、ターン終了。もう前除去来たら終わりですね。諦めます。That's more like it. はい、ウーロ。お？はい、アタック。はい、対戦ありがとうございました。はい、7枚でキープします。はい、プテラマンダー。さあ、赤か。はい、ブロック。はい、静寂をもたらすもの。はい、ショック。はい、プテラマンダー。はい、ターン終了。はい、アナックス。はい、空の戒め。はい、静寂をもたらすもの。はい、アタック。はい、チャンドラー。焦がし吐き。はい、ブロック。はい、アタック。はい、ターン終了。はい、焦がし吐き。そっか、どうしよう。腐敗の陣形で殴っていってもいいですけど。腐敗の陣形。はい、アタック。はい、ブロックします。
はい、プテラマンダー。はい、アタック。リターン終了。何点だ、2点。まあいけるか、大丈夫ですね。はい、翼の結集。はい、アタック。はい、対戦ありがとうございました。はい、それではやっていきます。さあ、これはキープですかね。ペガサス出して、静寂をもたらすもの出しての、翼ある言葉、そんな感じになるんですかね。はい、忠実なペガサス。はい、静寂をもたらすもの。真夜中の死神。はい、2点ライフ支払って、翼ある言葉、癒しての鷹。はい、アタック。はい、ブロックしない。はい、土地を出して、天球のわし。まあ一応プテラマンダー残しときますか。残忍な騎士。それだったら行こうか。はい、はい、3点。虐殺少女、あぶねえ。はい、翼の結集。もう忘れがちなやつですね。よく出してたこれ。はい、それではやっていきます。はい、プテラマンダー。青の力戦、なかなか珍しい流れですね。はい、アタック。
はい、静寂をもたらすもの。はい、アタック。まあ、先にとりあえず置いときましょうか。なんでしょうね。雷族の呼び覚まし。はい、天球の足。はい、アタック。荒野の再生、なかなか荒くたいな。カウンターあるかな。はい、フェアリーの悪党。セファラ。アサセが出てきた。はい、次ターン終了。はい、浅瀬。はい、対戦ありがとうございました。はい、それではデッキ紹介いきたいと思います。はい、青白飛行デッキということでね。はい、空の戒めが4、忠実なペガサスが4、癒し手の鷹が4、フェアリーの悪党が4、プテラマンダーが4、静寂をもたらすものが3、翼の結集が3、腐敗の陣形が2、翼ある言葉が4、天空の和紙が4、天空の刃、セファラが2、平地が8、島が8、啓蒙の神殿が2、神聖なる泉が4ということでね。これどうだろうな。白マナも青マナも欲しいんだけど、啓蒙の神殿足そうかな。まあ、ちょっとそこは悩みどころなんですけども。はい、青白の飛行デッキということで。まあ、セファラ出しての勝利は1回しかなかったんですけど、まあまあ順調に出せれば、まあ基本セファラなしで翼の結集と腐敗の陣形で押し切っていくような流れになると思います。はい、それでは今回はここまでです。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。それではバイバイ。